きっかけは奥山さんだったんですけど、山形ダンツってあるんだけど、すごくいいものを作ってるんで、でこれも熊さんもやってるし、僕もやってるから、ぜひ柏君もその新しいデザインに参加してくれると嬉しいんだけどって言われて、でまあそういうご縁もあって、でいろいろこう作品も見せていただいたら、あ、こんなことできるんだと思って、こういう素晴らしいなと思って、じゃあぜひ僕もちょっとやらせてくださいっていう、そういう経緯ですね。その本当に手作業で、なんていうかな、あ、こう本当にこうやって一つずつ作ってるんだっていうのはもう本当にびっくりして、でまあ、あと実際にこう触らせていただいたり、まあ、カーペットのデザインって言っても何かそのもう少しそうなんですかね、グラフィックを載せるみたいなことはやったことあるんですけども、全くそれとはちょっと違うものなので、素晴らしい技術だなと結構感動します。今だいぶそういうインテリアの仕事とかも、空間の仕事も増えた時に、絨毯を中心としてその空間を考えるところも全然できるなと。まあ、僕はグラフィックベースなので、アイコニックな何か象徴的なデザインになるといいなっていうのも思ってたんですね。でそこで、自然をもう少し拡大解釈して、まあ、宇宙まで宇宙でやろうと思ったんですよ。で宇宙でやると、まあ、例えば太陽も月も、僕流星とかも作りたいんですけど、まあ、いろいろアイデアもあるんですけど、たくさんその、まあ、まさに宇宙があって地球があるっていう感じなので、その自然というか、まあ、自然の元みたいなもんですよね。でやっぱりこう宇宙から全てができているので、ものすごいなんかそこにこうパワーみたいなものがあると思うんですね。でそこのテーマでやるのはすごくある意味本質的だなと思ったのと、あと非常に太陽とかもこう何ですかね、まあ、丸みたいな、円っていうすごいシンボリックな形だったりもするので、一発目にはすごくいいかなと思って、日食の、日食の、まあ、ビジュアルにしようと思ったんですけど、自然をダイレクトに言うというよりも、そういうイメージみたいなことがその絨毯に凝縮して、でそれを素晴らしい技術で再現をするっていう、いいのかなと思ってるんですけど、例えばアートデザインとかっていうのは大学生の頃とか、博道のまだ、本当にまだ若い頃っていうのは そういうものを相入れないのかなとか、いろいろこう悩んだり考えたりしてたんですけど、例えば有田焼の一点物みたいなものがコンテンツになるっていうか、まあ、プロジェクトだと有田の400周年で次の有田焼の可能性を見せてくださいっていうような仕事なので、まあ、それに対してああいう方法論をデザインして、で、実際一点物を作るんですけど、情報としてはそれも、まあ、ネットをはじめとするいろんなメディアに乗って拡散していくから、まあ、ある一つのブランディングなんですよね。でそういうことが、あ、こっちも要は何て言うかな、その方法論として取り込んでも大丈夫なんだなっていう確信ができたんですよ。そうするとこう空間っていうものだったり、ああいうアートワークみたいなこともその僕の絵の具の中にが入って、よりこうどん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 拡大して、だから全然アートみたいなことだけをやろうっていうのとはまるっきり違って、どっちかっていうとその表現の幅がすごく大きく広がって、もともと美大生の頃にやってたようなことがまた戻ってきたっていうか、表層的に見ると変わったように見えるのかもしれないんですけど、どっちかっていうと僕からすると、変わってなくてさらに拡大したっていう感じですね。やはりこう日本のそういういい技術ってこうやってまだまだたくさんあるんだけど、だからそれをなんかまあ僕たちみたいなクリエイターがうまくこう何ですかね、社会にこうトランスレートするといいますか、まあ、そういうことができたらいいなと思います。